戦闘開始です。さあ今日はどんなお仕事をされますか？敵を発見しました。このチャンス逃しません。どなたかエルマが発見しました。ご期待に応えてみせます。このチャンス逃しません。敵口私たちが優勢のようです。このままサポートがいい日みたいです。勝利まであと少しです。残りも片付けてしまいましょう。右舷から魚雷が接近しています。状況を見極めていきましょう。右舷から魚雷が来ました。回避に移ります。先生、勝利まであと少しです。残りも片付けてしまいましょう。先生、勝利まであと少しです。残りも片付けてしまいましょう。